んたライアンのお散歩は？早くしないと暗くなっちゃうわよ。ああ。ちょっと彩香、昨日も一昨日も行ってないんでしょ？かわいそうじゃないの。わかってる。今行くところ。今日の晩ご飯何？カレーの煮付け。ゲゲ、魚？ハンバーグ食べたかったな。贅沢言うんじゃないの。食べられるものがあるだけ幸せなんだよ。おばあちゃんの子供の頃なんか戦争中だったから。好き嫌いなんて言ってられなかったでしょ。もうその話聞き飽きたし。ほら、ライアンが呼んでるよ。はいはい、行ってきます。と、携帯携帯。じゃあね。気をつけてね。私、中西彩香、東京の下町に住む12歳の小学6年生です。で、こいつが我が家の愛犬ライアン。元気な男の子。いつものようにっていうか、3日ぶりに散歩に出かけた私がまさかあんな体験をすることになるなんて、この時は思いもしませんでした。ライアン、雨降りそうだよ。もう帰ろうよ。あ、ねえ、帰ろうってば。もう、ん？昭和20年3月10日、東京の下町、大空襲。あ、レナカ。はい。え？今ライアンの散歩中。うん、さっきからゴロゴロ言ってる。もう帰ろうかと思ってさ。あ、やば、降ってきた。また後で電話するね。うわ、ライアン、こっちよ。まいったな。やむまでここにいるしかないね。ダメだよ、今出たらびしょ濡れだよ。何？どうしたのライアン？ちょっと！何なのよライアン！あ、どうしよう。出た方がいいのかな？何これ？もしもし？
うるさいな。寒い。なんでこんなに寒。畑？どうして？ここどこ？法輪寺？そっくりだけど。そうだ。やっぱり法輪寺だ。法輪寺だけど、何これ。お寺の駐車場も電話ボックスもない。荒木進君、万歳！あなた何を考えているの？兵隊さんは今日も戦地で戦っているのですよ。それなのに何ですか、そのチャラチャラした服装は。これ映画の撮影かなんかですか？まあ何をわけのわからないことを言っているの。それにその犬、なぜ教室しないのですか。あなたどこの町内会なの。来なさい。やだ！待ちなさい！何よ？何なのよ？どうなってるの？これってやっぱ夢なんじゃないの？ちょっと！いると犬を連れて行かれちゃうわよ。え？さあ早く。こら待て！こら待て！ねえ、犬が連れて行かれるって知ってるでしょ。犬の教室よ。お国のためにうちの犬を渡せって。お鍋やお寺の金みたいに。そんな。待て！正吉。私は斉藤智子。私は中西彩香、12歳です。へえ、同い年か。私も正吉も12歳よ。そうなんだ。あら？花もすっかり仲良しになったみたいね。花ちゃんっていうの？この子はライアンよ。ライアン？彩香にライアン、なんだかハイカラな名前だな。ハイカラ？あ、腹減ったな。台所になんかねえかな。ねえ、ここには誰も住んでないの？ここね、小吉の家なの。でもお父さん去年戦死しちゃって、お母さんもこの間の空襲で。空襲？え？ほら1月の末にあったじゃない、大きな空襲が。ああそれでね、一人ぼっちじゃかわいそうだからって今は私ん家で一緒に住んでるの。ふーん。ところでさ、今日は何年何月何日だっけ？え？何言ってるの？昭和20年3月7日じゃない。そうだよね。昭和20年。昭和って平成の前でしょ？確かお母さんが昭和46年生まれで、今36歳だから。60年以上も前じゃない。どうしたの？え？なんでもない。やった、欲しいもんあったぞ。しかもちょうど3枚。ほら。ありがとう。ほら。ありがとう。しかし腹立つな、あいつら。うちの大将の次はトモコんちの花も連れてこうとするんだから。大将？
俺んちの犬さ、俺の子分で可愛いやつだったんだ。どうして飼ってる犬までお国に差し出さなきゃいけないの？そんなの私やだ。俺だってやだったよ。ったくよ、一昨年だって上野の動物園の動物たちが殺されちゃったじゃねえか。空襲で檻から逃げ出したら危ないからって。動物には戦争なんか関係ねえじゃねえか。かわいそすぎる。私は花を絶対に渡さない。花は私の親友だもん。そうだ、花だけは守ってやんねえとな。うん、彩香ちゃんもライアンを守るためにここに逃げてきたんでしょ。え、あ、いや、あ、警報だ、空襲警報だぞ。空襲も終わったぞ。さっき空襲警報が解除された。ゆっくりね。よかったな、軽い脳震盪だけで。ちょっと手は怪我しちゃったけどね。現実なんだ。これは夢なんかじゃない、現実なんだ。あやかちゃん大丈夫、もう大丈夫なんだからね。まああれだ、飯食えば元気になるって。と言ってもろくなもんねえけどな。まあ今はどこだってそうじゃない。うちが貧乏みたいな言い方しないでよね。そうだ、彩香ちゃん、これ弟の健太、5歳なの。ここに、あ、こんばんは。こんばんは。そうだ、ライアンは？花と一緒にいるよ。仲良くご飯食べてるわ。さ、俺たちも飯にしようぜ。さあさ、いっぱい食べてちょうだいね。と言ってもおつゆばっかしの芋柄すいとんだけど。なあ、だから言ったろ、ろくなもんないって。小吉、嫌なら食べなくてもいいんだよ。いやー、うまそう。いただきます。いただきます。何これ、うけっ、激まず。戦争中は食べるものがなくてね。好き嫌いしてたからこんなことになっちゃったのかな。あやかちゃん、え、まだどこか痛いの？うん、大丈夫。しかし父ちゃんだけでなく犬まで召集されなきゃいけないなんて。はあ、そうまでしないと戦争に勝てないのかね。野良犬や捨てられた飼い犬が食べ物探して人間を襲うんだって。犬だって人間だって腹減ってんのはみんな同じだよ。でもね、あんたたちが国民学校の初等科の卒業式を終えてまた疎開先に戻ったら、母ちゃん一人の力じゃとても花とライアンを隠し通せるもんじゃないよ。俺たちまた学童疎開に戻んなきゃいけねえのか。当たり前だ、高等科に上がってもお国のためにしっかり勉強すんだよ。ちぇ、早く兵隊になって父ちゃんや母ちゃんの仇を討ちてえな。あ、そうだ、源さん。浦安の源おじさん。ああ、明日また源さんとこに食べ物を分けてもらいに行くことになってたんだけど、母ちゃん隣組の当番なんだよ。なら俺が行ってきてやるよ。あ、僕も行く。じ
じゃあ私も一緒に行くわ。そうかい、じゃあ頼んだよ。はい。って言ってた。なんだか聞いたことあるけど、なんだっけ、どこで聞いたんだっけ。え、嘘、レナ、なんで。遅いよ、早か、何してたのよ。ごめん、それよりレナ、あんたここにどうやってかけてきたの。いや、私今ちょっと大変なことになってて。やっぱりびしょ濡れなんだ。すっごい雨だったもんね。え、なんかまだ遠くでゴロゴロ言ってるよ。ね、怖くなかった？どういうこと？時間の進み方が違うの？ちょっと彩香、聞いてんの？え、あ、聞いてる。あのさ、明日彩香ん家で一緒に宿題しない？あ、明日？あの、レナさ、タイムスリップって信じる？え、タイムスリップ？何？なんか面白いビデオでもあんの？あ、いや、そうじゃなくて。あ、そうだ、ちょっとお願いがあるんだけど。え？あのさ、法輪寺に石碑があるでしょ？なんとか慰霊碑ってやつ？そう。その石碑の隣の何か説明が書いてある看板、あれに何て書いてあるか詳しく教えてくれない？えぇ？いいじゃん、あんたんち近くなんだから。しょうがないな。わかったよ。じゃあ明日ね。あ、ちょっとレナ、もう切るの早い。あ、圏外、なんで？やっぱ圏外。どういうこと？未来からはかけられるのにこっちからはダメなの？あー、もうわけわかんない。お月様は昔も今も同じね。私たち元の世界に戻れるのかな。彩香ちゃん、風邪ひくよ。ここって父ちゃんの仕事場。兵隊行っちゃってからは誰も使ってないけどね。父ちゃんは建具師なんだ。建具師？障子とか襖を作る職人のこと。あと欄間に竜や孔雀なんか彫っちゃうんだよ。へえ、すごいね。ねえ、彩香ちゃん。あ、彩香ちゃんってさ、本当はどこから来たの？やっぱり信じられないよね。だって私が自分で信じられないもの。見て、これ電話なの。え、こんな小さいのが？それに線もつながってないし。私たちの時代は誰でもみんな携帯電話を持ってるの。電話だけじゃなくて音楽も聴けるのよ。貸して。うわー、本当、綺麗な音楽。あ、そうだ、一緒に写真撮ろう。え、丸いところを見ててね。行くよ。ほら、撮れた。すごい。さっきのこと他のみんなには内緒にしててね。信じてもらえるかわかんないし。うん、きっと元の世界に戻れるよ、彩香ちゃん。うん、ありがとう。そうだ、私ね、いつも父ちゃんと一緒なの。父ちゃんが兵隊に行く前にくるみを掘って作ってくれたの。かわいい。
何か困った時にこの鈴を鳴らすと願いを叶えてくれる気がするの。素敵。はい、彩香ちゃんに一つあげる。え、ダメダメ、そんな大切なものを。いいの、あげる。もらえないってば。いいの、彩香ちゃんのお守りにして。彩香ちゃんが元の世界に戻れますように。トモコちゃん、くれ、その握り名刺。朝になって目が覚めた時、夢ならいいなと思ってたけど、やっぱり夢じゃありませんでした。でもトモコちゃんのおかげで元気でやれそうです。行くとせふるさと来てみれば、咲く花泣く鳥そよぐ風、角辺の小川のささやきも。すぐ出してあげるから我慢してね。着いたぞ。こら、ディティキ、ガロモネコは今度来たらただじゃおかねえぞ。ゲンさん、おお、おめえらが来たか。いただきます。あ、くえくえ、うめえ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 。かわいそうにろくに飯食ってねえんだろうが、たく、大人が勝手に追っ始めた戦争で犠牲なんはいつん時代でもおめえら子供だ。やっぱり白いご飯おいしい。おめえは親とはぐれたんかい。え、はい。そっか、生きてさえいやまた会える。元気出せよ。魚なら海にいくらでも行くからな。また来いや。じゃあねー。気ぃつけてな、母ちゃんによろしくな。もうちょっとで着くぞ。ええ、しっかり疲れたな。ほんと待ちな、兄ちゃん。なんだよ。兄ちゃん、ここはよ、ただじゃ通れねえんだよ。通行料払ってちょうだい。金なんか持ってねえよ。いやいや、お金じゃなくていいんだよ。そこにある食いもんでね。おとなしくリアカゴと全部置いてき。ケンタ、離れてろ。小僧は逆らう気か。うるせえ、食い物を渡せねえぞ。ほら、そこどけや。父ちゃん、助けて。ほら、どけてなよ。あ、やめろ。おお、魚の干物まであるじゃねえか。
よくやったな。どっちも大したやつだ。いたぞ、犬だ。しまった、野犬狩りだ。まずい、逃げろ、早く捕まっちゃうぞ。待て、ダイヤ、ハナ、逃げて、ハナ。ダイヤ、捕まっちゃダメよ。待て、逃がすな、待て。ハナ、ダイヤ、ハナ。手こずらせやがって。ハナ、お前たちの犬はお国のために教室してもらう。冗談じゃねえ、なんで人んちの犬を勝手に連れて行くんだ。そうよ、戦争と犬は関係ないじゃない。バカも、お前たちそれでも日本人か。今や広告の攻防は我々国民一人一人の働きにかかっておる。かかる自局において犬を飼うなどという贅沢が許されるはずがない。あの犬たちもこれからお国のために働こうとしておるのだ。お国のために。そうだ、犬たちの毛皮は兵隊さんの着るコートや手袋となるのだ。丈夫な犬たちは伝令として戦場を走り回っておる。そんな、勇敢な犬は爆弾を背負って敵に突撃をするのだ。約束しちゃったからね、明日は必ず犬を連れて行きますって。そんな、もうどうしようもないんだよ、これ以上は。
夜、レナからまた電話がありました。もしもし、今法輪寺にいるんだけどさ。あ、うん。あんたん家に行く前に売ったんだよ、ほら、例の石碑。あ、そうだったね。書き写すの面倒だから読むよ、いい？うん、お願い。昭和20年3月10日午前0時過ぎ、東京の下町はアメリカの爆撃機 B-29 による大空襲を受けました。3月10日、明日？この空襲により27万戸の家屋が焼失、10万人以上もの人々が亡くなりました。この辺りに住んでいた大半の人々も亡くなりました。多くは焼死や窒息死でしたが、水を求めて川へと逃れた人々も溺れたり凍え死んだりして、川を埋め尽くすように折り重なって亡くなりました。しかし風上にあったここ法輪寺へと逃げた人々は奇跡的に助かったのです。法輪寺に逃げた人は助かった。ちょっと綾香、来たの？あ、ごめんごめん。じゃあさ、今から行くからね。あ、レナ、信じてもらえないかもしれないけど、実は私、レナ、レナ、どうしよう。昭和20年3月10日午前0時過ぎ、東京の下町はアメリカの爆撃機 B-29 による大空襲を受け、本当に明日そんなことが起こるの？27万戸の家屋が焼失、10万人以上もの人々が亡くなりました。10万人以上、みんな死んじゃうの？嘘だ、そんなの。昭和20年3月10日午前0時過ぎ、明日じゃない、今夜だ。トモコちゃん、トモコちゃん起きて。
ケンタを頼んだよ。母ちゃん、母ちゃん、母ちゃん、おばさん、火の中をホーリー寺になんてたどり着けっこない。あの時と同じ。
怖っ。そうか、私戻ってきたんだ、戻ってきたんだ。行こうか。